小吉、はい、好きな子とデートできる。お、いいじゃん。僕もこういう好きな子いるじゃん。あの子じゃん。じゃん。バカやろ。今ピー入ったからね。ピー入ったからね。俺の時代が来た。俺の時代が来たのだ。あ、あなたたちの人生終わり。どういうこと？みなさん、ごきげんよう。レザロ、はい、今日ははい、今日はレザロ自動販売機で買ってきたおやつをいただきます。いただきます。もういただいてます。いただいてます。あのね、このたい焼きくん食べていたんだけど、ちょっとアクシデントが起きました。それでちょっともう一度取り直しているので、もう食べてます。あー、たい焼きくんが、もうむしろ王くんも、あのチョコのたい焼き食べちゃいました、パパも、うん、めっちゃ美味しいです。ね、うん、これ懐かしいよね。開けれない。ひめちゃん知らないか。うん、さあ、パパこれレディースじゃない？これちょっとパツパツじゃん、なんかやばい、ちょっとやばいね。いや、ほんとにボタン突き飛ぶって、やばいね、うん、だってさ、ボタンが左側にあるからさ、レディースだよね。開けて。はい、ほら、これ見て見て、ドロップ懐かしいでしょ。まだあったんだ、こういうドロップね。ドロップ美味しいよね。開かないんだよね、これ。あの、ちっちゃい頃さ、カッって言って開けてた。お金になって今では取った、ドロップなし。、はい、それとね、豆グリーンピースもあります。動画をね、見ていただいた方はね、もうね、ご存知だと思いますが、これがね、自動販売機で売っていたんだよね、うん、しかもこれ冷えた状態で、うん、あとね、当たり前だのクラッカーもあります。うん、本当にこれ当たり前だのクラッカーって書いてました。言葉だけだと思ってた。初めて見た、当たり前だのクラッカーって。はい、あとね、こちら大吉ガム、こちら2000円しました。うん、はい、それでね、181個入ってます。1個ね、11円約、うん、と思えば、そんなにね、めちゃくちゃな金額じゃないと思います、うん、これはおみくじ付きで、当たりが黒玉18個、それで外れが、163個入ってます。今回はね、お小遣い争奪戦第3回、ついにとうとうこの日が来てしまった。はい、もう食べてるじゃん。早っ。前回ね、ボロボロだったからね。今回はね、パパね、いつも少ないお小遣いをね、少しでもゲットしようと思います。はい、それでね、当たりは大吉が1個、中吉が1個、小吉が16個入ってます。大吉は100円相当、中吉は50円相当、小吉は10円相当ですね。それでね、ただね、これ引いただけだとさ、最高でも100円1個だけじゃん、うん、それだけだとさ、少ないよね。全然足りないよね。今回は何をするかというと、この豆をお皿に出して、みんなお箸を持ちます。で、はい、自分の小さなお皿の中にこう豆入れて、うん、30秒間で誰が一番多く入れることができるか。おー、はい、そして阿弥陀くじを作ります。い、うん、はい、で、阿弥陀くじで、まあ、倍率、まあ、ポンポンポンって書いてて、先にね、そこをどこがいいって選ぶだけね、豆で買っても。なんか意外とさ、焦って取れなさそう。あー、みたいな。倍率によるよね。最高倍率200倍にする。けどさ、200倍の権利持ってたとしても、うん、パパが200倍持って、ひめちゃんとおくんがもう100円の大吉引いたら、うん、もう100円、200倍、2万円っていうのはなくなっちゃうんだよね。じゃあ200倍でいきましょう。はい、最大2万円。ひめちゃん、なんかこうついてるぞ。欲張りすぎて、あの、チョコのたい焼きついてるぞ。あー、おくんは、おくんはもう泥棒さんになりかけてる。じゃあ、1番は、200倍。すごいよ。あの、小吉10円の引いても200円になるからね。そうだね、200円、この音で出てくるようなもんだよ。うん、200円。いや、違うわ。2000円じゃん。10円の200倍って。熱い、激熱、激熱。じゃあ、もう絶対200倍じゃん。2000円が16個入ってるってことだよ、うん、200倍の人からすると。どうしよう。200倍の10倍の5倍。50円。結構引けるかどうかも分かんないよ。外れの方が多いから。そうだね。うん、あとはね、当たり前でのクラッカー食べてみようよ。これ食べてね、おいしいって聞くから、当たり前でのクラッカーって言うんだよ。ちっちゃい、うん、ミニサイズなんだ。ほら、ちっちゃい。え、 M って書いてある。うん、 M って書いてる。前田、そう、いただきます。いただきます。おくん、おいしい。当たり前だのクラッカーだ。ひめちゃん、おいしい。当たり前だのクラッカー。
これ美味しい。あとレモンヘナのクラッカー。あ、美味しいわこれ。美味しいね。え、普通に美味しい。うん、美味しいね。めっちゃ食べるじゃん。美味しい。うん、美味しい。いや、当たり前だ。当たり前だ。美味しいねこれ、うん、ちっちゃいけど美味しい。ちょっとさ、ドロップ開けられなかったのちょっとショックだな。うん、これね、開かないの、手でスプーンとかで囲ってやらないと。うん、スプーンじゃなくて開けれないよね。こういったあー、卵チャレンジ。やばっ、窓めっちゃついてる。5ミリぐらいへこんだ。じゃあね、超怖い話ガム見てるよ。でもこれさ、ガム一つしか入ってないじゃん。ずっと見てるよ。どうする、ガムを3等分するの。じゃあじゃんけん、ね、じゃんけん。ほんとこれスーパーに売ってて、オー君にさ、ちっちゃい時これオー君買えばって、うわーって泣いてたんだよね、うん、絶対泣いてた。オー君めっちゃ怖かったの。うん、今は、うん、余裕だ。ずっと見てるよって書いてあるけど、俺が見てやるわ。強くなったぞ。だって、オークもお化け屋敷行ったもんね。うん、余裕だよ。うん、姫ちゃんもね、うん、パパも言うだってよ、あのね、お化け屋敷行ってないでしょ。最初の子は、行ってません。行ってません、うん、最初のところで脱落しました。お台場怪奇学校か、うん、はい、そちらの動画も皆さん見てください。日本2位です。ね、また行ってみたい。うん、じゃあ読みます。怖い話いきます。ガム食べよう。そう、ガムを食べながら聞いて。お台場の怪奇学校が怖さ100だとしたら、このお話は怖さいくつかね。いくよ。4人目の誰か、超怖い話。土曜の夜、怖い話好きの M 君、S 君、Y 君の3人が Y 君の家に集まりました。いつものように怪談話をしていると、 S 君が部屋を真っ暗にして順番に1、2、3と言ってく、てんこゲームをやろうよと言い出しました。 S 君は3の後にこっそり4と言って、他の二人を怖がらせてやろうと思ったのです。作戦は大成功でした。何度天候を取っても、最後に S 君が声を変えて4を言いました、うん、M 君と Y 君は部屋に僕たち以外に誰かいる、幽霊じゃないかなと言います。最初は二人とも半分面白がっていたのですが、だんだん怖くなってきたようです。そのうち S 君の方が飽きてしまって、天子の最後に4というのをやめました、うん、ところがその後何度やっても少し遅れて誰かが4というのです。え、おい M、 冗談はやめろよと S 君が言うと、 M 君は俺は絶対喋ってないよと言います。なになになに、めっちゃ気になる。気になるぞこれ、見せて。じゃあ Y か、つまんないいたずらするなよと、また S 君、俺だって言ってないよ、犯人は S じゃないのか。 Y 君はこう答えました。 S 君は怖くなって正直に、最初は自分がふざけていたことを二人に話しました。みんなどうしていいか分からずシーンとしてしまいました。その時どこからともなく声がしました。面白いからもっとやろうよ。キャー、 20% いった。1%いや 0.5%。 え、ちょっと怖かった。パパだけちょっと鳥肌立ったの。誰が下手でやね。はい、じゃあこの、あ、梅ガム、なんかもちもちくんって書いてあった気がする。あ、入っていい、もちもちくん、なんか砂糖菓子やったと思う。小梅飴、いや、小梅餅。ガムとか飴とかめっちゃ間違えるじゃんね。あれ、オークンどこ行った。あ、ガム出しに行ったのか。オークンはね、ボクシング習ってるからね。うわぁ、大丈夫、たまになるよね。なんて言った今、雑魚って言った。カットするぞ。これ開かないぞこれ。パパ指太いから
こういう子が何か息パーってなりそう。やあああごめん。あー、いただきます。やっべ、マジ飛んじゃった。ごめん。いただきます。いただきます。おこ、それどこに拾ってきたの。小猿か。うめ。あ、うめ、うめ、目だけにうめ。うん、おいしい。うん、これ30円だったっけ。うん、ちゃんと梅の味する。うん、美味しい。本当はね、爪楊枝で刺して食べる。うん、おーくんパパが倒したやつ拾って食べてきましょう。ごめんね。で、またね、ゆっくりとね、いただきましょう、うん、ドロップはもう、今回ね、開けることができませんでした。これはこんにゃくと牛すじを甘辛く煮込んだ料理のことです。そうそう、こういうね、うん、食べ物もね、売ってました。ぼっかけ、牛すじぼっかけ、うん、はい、これ、食べる？今？今、食べた方がいい？みんな、いっか。お小遣い争奪戦でお金欲しいよね。うん、ね、お金欲しいね。なになに、こう、お金、これ、これだね。これ、これ、子供がそんなこと覚えるんじゃありません。これ、これじゃあね、この謎のグリーンピース開けましょう。負けねえぞ。こんなの自動販売機であるってすごいよ ね。しかもさ、これなんか冷蔵だったよね。うん、冷たかった。うん、グリーンピース開けます。はい、いくぞ。冷たい。お豆豆、お豆豆。投げちゃダメ。ふめちゃんが節分の時歌っていた。懐かしい。あ、取ってください。あ、なんか、はい、節分の鬼安と福あちって投げる用の豆の香りに似てる。いや、それは豆だからね、言っても、うん、では、いただきましょう。いただきましょう。うん。あ、カリカリする。あ、乾燥してるね、うん、あ、美味しい。あ、美味しい。あ、これ、食べれるじゃん、僕、これやったら、うん、あ、美味しいぞ、これ、うん、しっかりと塩味がしてます。うん、美味しい。これ、美味しいぞ。うん、うん、くぅ、なんか舐めてた。美味しい。あー、ブリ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 。なに無理。あじゃあね、あの、グリーンピースね。よし、あー、おもしろいわ。むずいむずいむずい。あー、ボロい。おーくん、大丈夫か、こんなに大きなお箸。見せて、長いお箸。大丈夫、大丈夫。ほら、これだけ違うの。大丈夫、大丈夫。俺、大人だから。ん、どうぞ。一番長いのオープンかな。まあ、いっか。まあ、今回地獄のこれで、ね、小遣い争奪戦だから。みんなね、器用さがバレちゃうね。うん、私の器用さバレちゃう。どうしよう。みんなに見せつけることになっちゃうけど。あ、めっちゃ入ってんじゃん。ほら。うわ、腹立つ。結構入れたんだよね今。ね。うん。100粒以上入れたぞ。普通になんかお菓子代わりになるよ。すっげえ。うん。あ、こんな感じ。そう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 。あ、むずいぞこれ。あ、簡単じゃん。滑るよ。え、めっちゃ簡単じゃん。滑るよ。いい？パパ不利だからさ、パパが携帯電話置いたら、うん、ちょっと置いて。じゃあ、33秒にしようか。いくよ。よしって言うからね。よしって言ったらスタートだからね。よし、ポンポン。よしって言ったらスタートだからね。おいおいおい、ちょっと。いくぞ。まだまだまだ、話して話して話して、手離した。はいはい、くっつけて離した。離した。はい、いくよ。うん、はい、3秒でいくよ。なんだよ。ーい、スタート。え、ちょっと押さないで、押さないで、ひめちゃん。これ、あー、あー、そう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 。あー、もう、なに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 、ちょっと待って、ちょっと待って。奥、なんだそのなんか、うわーって。待って、めっちゃ倒れ込んでる。奥、奥見て、おもちゃの中になんか顔映れてるぞ。奥、めっちゃ小空みたいになってる。ちょっとこれ映していい、映していい、この状態。ちょっと、奥くん、奥くん、うわ、びっくりした。奥くん、奥くん、どうした。はい、それではみんな数えていきましょう。はい、1個ずつ中に入れていこう。はい、じゃあ入れていきましょう。はい、じゃあ1、はい、入れてよ、パパ。1、はい、2、ズルできないよ、視聴者のみんな見てるからね。
あ、奥終わった。結構集めてるでしょ。14。ねえ、15。16。あ、ひゅちゃんあるんだな。17。16だよ。ありません。13、16。パパとひめちゃん同じでした。はい、最初はグッ。だけたい。いやいやいや、奥で、あ、アイコーデだ。オークが出したから、今のアイコーデだね。わかんない。嘘嘘、ポコちゃん勝ちた。ということで、アミラクジの、あの順番選ぶのは、ひめちゃん、パパ、オークの順番で選んでいきます。ただ、アミラクジだからね。あの、運だな、これ。何やってんの。オークが家で毛食べてる。え、それやめてけ、やめてけ。やっべえぞ。バカな子じゃん。はい、ということでね、アミラクジ作っていきましょう。おい。はい、ひめちゃんがね、こんな感じに作ってくれました。はい、これに線を足していきましょう。はい、パパとおうくんで、3つ書くね。あ、パパ2本でいいや、おうくん書いて。お、じゃあ俺4本。うん、で、3本でもいいよ。ギザギザに書いてるよね。オッケー。はい、おうくんがね、こんなにね、ギザギザのね、線を書いてくれました。はい、それではひめちゃん、1番、2番、3番。女なら、3番。はい、じゃあパパ、2番だったから2番。うん、奥1番。1、2、3ね。はい、倍率はね、200倍、10倍、5倍です。これ、10円の小吉が出ても2000円だからね。やっべえぞ。5倍は嫌だ。5倍は嫌だ。うん、絶対嫌だ。せめて10倍。いくよ、いくよ。でんでん。あ、誰一番。オープンだ。いくよ、もう一度いくよ。でーん。まあ、オープン10倍。今100倍いったかと思った。え、あとパパと私の一騎打ちじゃん。一騎打ち。もう5が100倍。やっべえ、やっべえぞ、やっべえぞ。じゃあ、オープン10倍ね。うん。はい。まだ、マシな方じゃん。お小遣いもらえないよ。お小遣いもらいたい。パパももらいたい。使いたいよ。パパ使いたいわ。じゃあ、ひめちゃんの方3番いくよ。見せてよ、みんなも。みんなも見せてよ。ドゥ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 。あー、めぇー、終わった。きたー。おいー、やりました。これ、パパ5倍じゃん。うん。どんなに頑張っても1600、500円とかじゃなかった。うん。最悪だ。でも出ないと話にならない。40倍違うからね。ありがとうございます。やっぱね、子供にそんな大金を出してもダメだから、ちょっと倍返せ減らそうか。100円見てもさ、200倍ひめちゃん、10倍はおうくん、5倍はパパ。最悪だ。じゃあ平均いっていきましょう。あ、まだこれオープンしてないと。あとね、ちょっと待ってね、おみくじね。けどさ、黒玉が出たら、はい、この中から引きます。1枚ここに大吉、中吉、小吉って書いているからね。はい、それ当たりの黒玉、そして外れのオレンジ。まあこれは運ですね。そう、黒玉当たり。それでシャッフルする。いや、ちょちょちょ、大当たりおじさん。ほら、大当たりおじさんっぽいでしょ。大当たりおじさん。大当たりおじさんって何。ちょ、中見てみようよ、これ。あ、いい感じ、いい感じ。いい感じに混ざってるから。ほら、いい感じに混ざってます。うん、はい、オッケー。奥向け。それグッと持ってよ。はい、次ひめちゃん。はい、じゃあパパ最後シェイクするよ。もういいんじゃない、もういいんじゃない。バサーってなりそうだね。うん、あ、いい感じ、いい感じ。ほら、いい感じです。こんな感じでね、シャッフルされてます。そしてみんなね、はい、このさっきね、豆を入れたお皿、ここにね、ガムを入れていってください。ほい、ね、あれ、あれ、あ、一個残った。食べ、食べたい人、はい。おわさびおじさん出るから。よし、行きますか。はい、じゃあ誰か、僕、俺。オッケー、俺。外れ。お願い、行くよ。もう200個あるからね、サクサクいくよ。あー、うまっ。はい、おい。おお。はい、この中に大吉、中吉、小吉、何番ですか。1番から18番、何番。じゃあ俺が好きな
3番はい、開いてください。正気機かよ。あー、うん、でも100円。うん、そうだね、それおみくじ持っててよ。それ金券だから後で精算します。なんか奥に書いてなかった？見せて。うん、でも欲しいものを買ってもらえる。うまい棒買えるじゃん。ほい。あー、おいしい。はいはいはい。うん、さっきね、アルコールでね、ちゃんとテーブル拭いてるからね。あー、じゃあ奥2回引いて。あー、マジか。もった？弱くない？はい、おみくじタイム。はい、どれですか？出席番号の6番。はい、学校のね。奥学校行ってないじゃん。行ってるって。すごかったら今の出席番号の6番だったらやるよ。正直かよ、またネタになってる。じゃあひめちゃん2回引いて。パパさっき2回引いちゃったから。黒きて。怖え。ひめちゃん200倍だからね。あの小吉の10円出ても2000円だからね。数が多いからさ、これ1人3回ずつぐらい引いていこう。5個にしよっか。5個いくよ、連続で。おいよー、ジャコジャコじゃないわ。おー、ザコ。200倍の私が来ました。おえ、私が来た。1、2、うわー、以上確定。ブラボーブラボー。え、50円引いても1万じゃん。はい、2個。でも1個出ただけ。やめかった。やっと2000円。うん、2000円。1万円。2万円。はい、どうぞ。じゃあラッキーセブンで。ラッキーセブンいきます。はい。あ、小吉。はい、2000円です。え、待って、うわ、めっちゃいいな。もう一個のさ、あの、こう紙さ、紙さ、急にお金持ちになれるって書いてある。じゃあ俺、おみくじだから、ね、お金持ちになれるんだ。急に。ゆめちゃんは検証に当たる。検証に当たる。うん、じゃあまたパパ5個いくよ。うん、黒、これ、よいしょ、よいしょ、いいってけどね。パパ最低50円から250円と500円じゃ。はい、8番取りました。大吉来たら終わる。はぁ、あ、小吉なんて書いてある。お使いに行けば良いことがある。お、じゃあパパ今から行ってて。いつも行ってるじゃん。いつも行ってるじゃん。 はい、俺めっちゃ運命。1個目、2、3、はい、出してください。5。さすがにね、さすがに。急に2個。はい、おみくじ2個ね、引いてください。やばいやばいって俺。じゃあ10番。小吉か。うん、じゃあ最後の18番。小吉か。じゃあひめちゃん5個。こえ、ひめちゃん。おい。あー、おない。じゃあいきますよ。おい、おい。1、2、3。おし、ゴー。よし、じゃあパパはね、9番取るわ。よいしょ、9番ね。うん、小小吉。うん、おい、おい、ガツモ。では姫ちゃん、姫ちゃんまだ1個しか引いてないぞ。うい、やばい。でも2000円獲得してるからね。うい、よどーし。1、2、3。うわっ、パパチンパチンパチン。なんか12番なんとなく好きだから。12番。終わった。あー、小吉びっくりした。大吉って言う。怖え。俺が大吉を出してやる。そしてみんなのお小遣い阻止してやる。ゴー。はい、1、2。しゃー、出た。めっちゃ出るじゃん、奥。そうそう、はい、来い。ん、めっちゃ出るじゃん。まあね、2個出た。すごっ。はい、奥君どうぞ。あ、連続で取った。16。え、
見せて見せて。小吉小吉。うわ、姫ちゃんの2万円阻止された。うん。うぃー。はぁ、大吉、100円。読みます。はぁ、なんかまたババのお小遣い、やばいんじゃない？欲しいものが手に入る。小吉は？将来、大金持ちになれる。よし。いいね。はい、来い。1、2、お、うん、3、4、5、2個出たぞ。4000円じゃん。1番と4番だね。はい、あれでしょ。ポンポン。おー、中吉出た。ナイス。見せて見せて。はい、中吉、お金がどんどん貯まる。いいな。ちょっと待って、パパ2個しか引いてないんだけど、黒。ほんとこれで、次4番。あー、もう小吉じゃない。もう小吉しかないからね。うん。もう出てもういいや。いや、あ、あ、あ、間違えちゃった。じゃあ姫ちゃん6個いって。うん。6、あー出ない。じゃあ6個いくよ、パパも。1、2、おし、3個目の黒玉ありがとうございます。5番。あー、全部10円じゃん。全部10円だわ。パパにとっては50円だけど、姫ちゃんにとっては2000円だからね。最悪だ。こうなるの。うわ、あー、もうお小遣い争奪戦嫌だ。まあね、決まってる。パパからやろうって提案してきたんじゃん。はい、小吉、はい、好きな子とデートできる。お、いいじゃん。あの子じゃん。好きな子いるじゃん。あの子じゃん。じゃん。バカやろ。今ピー入ったからね。ピー入ったからね。うん、おくん照れてる。あーで、うわ、3個って。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。あー、1個出ちゃった。ガムその辺で転がったんやから、ちょっと入れようよ、みんな。なんか途中からみんなめんどくさがって入れなくなって。じゃ、姫ちゃん2個目。6。でも俺の時代が来た。6、うそー。3。俺の時代が来たのだ。あー、あなたたちの人生終わり。どういうこと。はい、ということで、奥1個、あと当たり3個、多分これ10個ぐらいしかない。はい、どうぞ。もう終わるぞ。いやー、2000円出た。だあー、4000円出た。はい、姫ちゃん 2個、これで4000円。ダメだね、やっぱ。え、何？ふみちゃん、こんなの動画公開したらお小遣いもらいすぎてて、あの、高校低額になるぞ。そんなことになるの？これ1個。あ、先生から褒めてもらえる。おお。宝くじが当たる。今当たってんじゃん、もうフィーバー中じゃん。ちょっと待ってよ、少ないからさ、パパ6個行きたいけどさ、うん、あの、2個ずつにしよっか。うん。ね、2個。あともう最後だからね、あと1個しかないからね。はい、ひめちゃん。時代来たぞ。俺の時代が来た。よし、いでよ、ブラックパール。よし、来い。俺の時代が来た。1個ね、1個。あ、いや、もう、じゃ、中身見てみよう、今どうなってるか。わかる、みんな確定じゃん。じゃあ、1人1個ずつ引きましょう。あと、残り3個だったね。ハズレ2個の。さあ、誰が残り3個。おい、ラスト引くのか、ふめちゃん。あー、うん、あー、あー、あー、はい、じゃあね、ふめちゃん、はい、ラストおめでとうございます。15ってラッキーナンバーなんだよ。はい、憧れの人に会える、荒木先生に会えるってことじゃん。やったね。じゃあ、皆さん計算していきましょう。はい、うん、まずパパからいい？3枚しかないから。いいよ。はい、3枚しかないの。はい、最悪だ。ダメじゃん。もうお小遣い企画嫌だ。なんでいつもパパこうなるの。ねえ、ガチでなってるからね、これ。うん、パパは30円かける5ということで150円。ありがとうございます。うん、姫ちゃん110円。110円かける200は22000。計画になるわ、やめとこう。あんなものや、こんなものが買えちゃうよ。パパ何も買えないわ。
何人買えないことはないんじゃない。駄菓子屋行くわ、あのレトロ自動販売機で30円のなんか5個買うわ。うん、小吉だけで700円。70円あるの。もう一個あったわ。かける10で、じゃあ1800円。パパは150円、姫ちゃんは2万2000円でした。やば。第4回戦目もうやりたくないな。やりましょう。ちゃんと数え、1、2、3、最後にみんなで黒玉の味を。あ、そうだね、これ黒玉さ、予想しよう。周りだけのコーティングか、中まで黒いのか。周りだけ。周りだけ、中身白。いくよ。なんか青い。あ、青いぞ。あ、これソーダの粒が入ってるんじゃないこれ。うんうんうん、あ、美味しい。これソーダ味だ。味が違う。オレンジはオレンジ味、黒はソーダ味でした。はいはい、ということでね、今回はね、非常にパパにとっては残念な結果になりましたが、めちゃめちゃ面白くて楽しかったね、うん、楽しかったね、うん、あ、美味しかったよね。うん、グリーンピース最初美味しくないんじゃないかなと思ったけど、めちゃめちゃ美味しい。これね、美味しいです。うんうん、塩味めっちゃ効いてて美味しい。お、これパズルで遊んでんじゃないぞ、これガムだぞ。第1弾、第2弾もね、多分概要欄かどっかに載せておくのでね、そちらも見てね、パパのボロ負けの姿を。パパボロ負けすぎてかわいそうになってきた。なんか交互に負けてるよね、うん、俺ら。勝ったり負けたり、勝ったり負けたり。1000円ちょうだい。できれば2000円ちょうだい。できれば2000円ちょうだい。はい、ということでこの辺りで終わります。はい、カホン。またねー。バイバーイ。ちぎるじゃん。もうやめとけ、もうやめとこう。もうやばいよ。うん、もうやめておこう。あー、あーかーん。ほひょほひょ。にっこりひめちゃん。同じ顔のひめちゃんが2人ずついるよ。1人しかいないひめちゃんを当ててね。いくよ、スタート。正解は、みんな分かったかな？